はいどうも、気まぐる番長です。今回ですね、普段から、DIY 結構やってきたんですけど、その中でも、この、キャンプギア、こういうの、作ってきましたけど、そろそろ、キャンプ、ソロキャンプ始めようかなと思いまして、この間 Amazon でこのテント買いました。こんなちっちゃいですけど、見て分かる人もいると思うんですけど、バントックの、79TC ソロベース、これを買いました。欲しかったです、これ。かっこいいし。それでもう一つ、今日は、キャンプギア作っていこうかなと思ってるんですけど、焚き火スタンド、これが欲しくて、売ってるのが結構高いんで、自分で、作っていこうかなと思います。最後まで